こんにちは。スキマのリリーです。ハワイ語ミニ講座第4回目です。よろしくお願いします。今日は文法の話はちょっとお休みにしまして、意味からアプローチするハワイ語っていうことで、モクっていうハワイ語を手がかりにハワイ語の話をしたいなと思っています。モクというとハワイ島のことをモクオケアベって言ったりするように、皆さん比較的馴染みのある言葉じゃないかなと思うんですけれど、まずは島を意味する言葉として知っている方が多いんじゃないかなと思います。モクプニなんていうと、プニっていうのがサラウンド、海に囲まれた島の意味をはっきりさせるためにモクプニって言われたりするんですけれども、モクはこの場合の島っていう意味で使われてるんですね。なんですが、モクは島という意味だけでは実はなかったりするんです。これハワイ島の、地図を線書きしたものなんですけれども、モクオケアベはこのハワイ島のことを意味するんですが、それだけではないんですね。地域区分ありますね。この辺りがブナだったりヒロだったりっていう、この一つ一つの地域のことも実はモクっていうんです。ちょっと混乱しますよね。ハワイ島全体もモクで、この一つ一つの地域もモクで、一体モクっていう言葉はそもそもどういう意味なのか。モクに限らずハワイ語にこういう言葉があったりするんですけれど、モクは名詞の意味としては島ですが、切るっていう意味がもともとあるんですね。カット、モクという言葉は動詞なんです。そこから考えると、この地域見ていただくと分かるように、カットされた一つ一つの地域のことがモクと呼ばれるっていうのは、そういうところから来るんですね。島も海と隔てられた限られた空間ですよね。地域ですよね。だから島であれ地域であれ、モクという言葉がカットするっていうところから来てる言葉なんです。ですので、こういう言葉もあったりします。モクレフア。レフアはお花のレフアです。で、前回お話ししたように説明の言葉が後ろに来る。なのでこのレフアっていうのはこのモクを説明する言葉として使われています。でこの場合は、レフアが育っている地域ですから、レフアの森という意味ですね。説明はこの場合も後ろからレフアのモク、レフアの森、そんな意味があったりします。このモクは島ではないですね。地域です。モクには
島とか地域とか、今森っていう意味が出てきたりしましたけど、まだ他にも意味があるんですね。木木赤碑なんていうお船のことを歌った歌があったりしますけれど、木にはシップ、船っていう意味があります。って感じですけど、島が船ってどういうこと？これは、ハワイがまだ外の地域と接触がなかった頃ですね。西洋の船がやってきて、海の彼方から船がやってくる。最初小さく見えてくるんですよね、船が。でだんだんその反転のようになった船がだんだん近づいてくるにつれて大きく見えてくる。その様子が陸地から見ると、船が近づいてくるよって、島のように見えたと。その船が島がやってくるように見えたと。そういうところから船のことを木と言われるようになったとされています。でこちらの方は現代ハワイ語というか、今も現代ハワイ語ですね。新しく作られたハワイ語ですけど、モクレレというと何だと思われますか？レレはウクレレなんだのレレで飛び跳ねる。ウクレレはね、のみが跳ねるっていうようなところから言われるようになったと言われてますけど、レレは跳ねるとか飛ぶ。で飛ぶ船ということは、モクレレは飛行機だったりするんですね。僕の話、いかがでしたでしょうか。木がまずは切るという動詞として理解すると名詞の意味が分かってくるっていうお話を今日したんですけれども、こういうハワイ語は他にもたくさんあります。辞書を調べるときに目的の言葉を調べるだけではなくて、ちょっと前後というか、その他のその単語が他にはどんな意味を持っているのかなっていうところからアプローチしていただくと、語彙を増やす手がかりにもなりますし、この木がハワイと諸外国との関係ができた、その歴史を記す言葉でもあるっていうお話、今日ちょっとしましたけど、そんなふうに言葉からハワイの歴史を知る手がかりになったりとかもします。土地の名前にその土地の歴史とかが含まれたりしますし、王族の名前なんかもその方の、言われというか、どういう人だったのかっていうことが名前から分かったりとかしますし、意味からハワイ語にアプローチするっていうのもハワイ語を知る手がかりに、すごい手がかりになったりするんで、文法だけじゃなくて、そういう興味の持ち方もしていただけたらいいんじゃないかなと思います。ハワイ語ミニ講座第4回目終わります。